さあここでね、小松崎選手が、迷わず取りいったので北日本勢がね前受けということで、意外と6番のね寺崎選手そして古性選手もね前取れると思ったんですけど、やっぱり新田選手がいつも通りのねレースをしてきましたけども、こうなるとね北日本が前受け でそこに古性選手としてはねここに5番の、ね、山田洋平選手に入られたところもありますけども、こうなったら3番4番8番の北日本勢に、5番9番ここ佐賀コンビですよね。そして6番の最後尾に6番の寺崎選手がここ浮上してきて1番の前に入れば6番1番で近畿勢そして2番7番関東勢の、ね、吉田選手平原選手ですけども、ここ前受けした、ね、新田選手がどうレースを組み立ててくるかというのもそうですし、5番9番ちょっと外枠ですからちょっと、ね、後位は取りづらいんじゃないかと思ったんですけどうまく山田洋平選手が取りに行って、古性選手より前に入ったところといくと、ね、ここも山田洋平選手としては動きやすくなったんじゃないかと、これセオリー通りいけば、ね、2番7番が抑えたところを、6番1番がその上、ね、それについていくという形でしょうけど、ここある程度動いて先行して長い距離踏めるのはもう、ね、寺崎選手ですし、連日いい走りをしてますから、寺崎選手が落ち着いて走れば、ね、これはもう近畿勢かなり、ね、有利な展開になるかなという感じはしますけど、ただやっぱり寺崎選手としても前受けしている新田選手が、ね、どういう走りをしてくるかというところでいくとはちょっとこう、ね、不安な部分もあったでしょうけど、後ろの関東勢がまずは抑えていかないとレースは始まらないので、吉田選手が平原選手をつけて、ね、最終的には動いていくと思います。新田選手、ね、前でもかなりこの辺から、ね、後ろを見たりとして、ね、レースを見てますけども、ここから吉田選手が抑えに行きます。この時に、ね、佐賀勢もかなり警戒してますけどここで切り替えていくのか、吉田選手も寺崎選手を、ね、かなり警戒しているのでその時に先にこれ、ね、山田洋平選手が切り行くとこうそうするとちょっと、ね、新井選手がここ、ね、離れるんですけどね、それが、ね、前にいた、ね、新田選手がこれ突っ張っていくんですよね全てで山田洋平選手がやめてこれ吉田選手 も、ね、これもう強引にここ出ていきますけどもかなり足は使いましたよね。そこを、吉田選手 の、ね、引き出しにあったというか、ね、そこで一気にもう寺崎選手古性選手一気に、ね、攻めました。その時に、吉田選手がこう踏み負けてここに新田選手が入りました。平原選手も、ね、ここ内側入ったんですけどねここ、4番3番の間入ったところで、ね、ちょっとかなりきつくなったんですけど、ここで、ね、落車あったんですけども、古性選手は、ね、しっかりと1着取ってあとはやっぱり内側、ね、入っていた小松崎選手は2着そして3着には逃げた寺崎選手ということで、新井選手も、ね、大外伸びてたんですけど、4コーナーでちょっと吉田選手との、ね、接触もあってちょっと失格、ね、ペナルティーになってしまいましたけど、新井選手も、ね、結構いいスピードで伸びてましたからやっぱりさすが、ね、グランプリを意識しているだけあって、すごく、ね、力を感じましたけどもね、結果的にはもう悪い結果になりましたけどでももうあの伸びさえあればまたどっかでチャンスは巡ってくると思いますからね頑張ってほしいなと思います。